皆さんこんにちは、白石木工の白石です。前回に引き続きヴィンテージワックスを扱いますが、今回は4色のヴィンテージワックスを塗り比べてみたいと思います。よろしくお願いします。今回使用するヴィンテージワックスはまずウォールナット、そしてチーク、エボニーブラック、そしてクリアの4色になります。使用する木材はよくねテーブルのこう天板とかに使われる多くの修正剤に塗ってみたいと思います。はい、では早速塗っていきたいと思います。それでは最初にウォールナットから塗っていきます。それでは次にチークを塗っていきます。次にエボニーブラックを塗っていきます。色によって粘性、ちょっとエボニーブラックはね硬いですね、思ったより。最後にですね、このクリアをね塗っていきます。クリアが一番柔らかいですね。半分溶けてます。はい、4色塗り終わりました。これでね、ちょっと30分ぐらい乾かしてみましょう。それではですね、30分乾かしましたので、これから拭き取っていきたいと思います。ウレタンとかラッカーとか、有機溶剤をね、使うものだったら、湿気はね、ちょっと適度にないとあれなんですけど、湿気が多くすぎるとね、結構こううまく塗れない。いうことが、ね、あるんですけど、このワックスはさほどそんなには影響はしないですね。そうですね、これは一番塗りやすい、まあ、塗る回数と手間が少ないですね。この良い点というかヴィンテージワックスの一番いい利点がやっぱ この塗りやすさなんじゃないですかね。フライワックスとかは1回塗ってからまた磨いたりする手間が、ね、ありますので、それがないだけでも気軽にというか簡単に塗れるような材料ですね。それで4色塗り終わりました。まずね、オークを塗ってみました。結構いい感じの色ですよね、まあ、こういった形で仕上がってます。
次にね、チークの方はね、その茶色にちょっとね赤みが入ったような感じの色に仕上がりました。エボニーブラックの方は、ちょっとねやっぱ黒が入ってるんですよね、ブラックということで、やっぱ全体的にこうグレーというか黒っぽいような仕上がりになっております。最後にクリアです。クリアはもともとのその木肌の色をきちっと出した飴色のような形の仕上がりになっています。このウォールナット、チーク、エボニーブラック、もう少しね色を濃くしたいよっていう場合は、ここからまた12時間ぐらい乾燥してもう一度同じような工程で塗ってみると、よりもっと深く濃くなっていきますので、そっちの方がいいよっていう人はもう一回2度塗りっていうのをやってみても良いのではないでしょうか。今回使用した木材は多くの修正材を使ってみました。よくねテーブルとかに使われるような材料なので見比べてみてください。これでヴィンテージワックスの4色の塗り比べのご紹介を終わりたいと思います。皆さん参考にしてみてください。ありがとうございました。